シュガー・マイノットは、ジャマイカ・キングストーン出身の歌手、音楽プロデューサー、サウンドシステム運営者。レゲエのサブジャンルの一種である、ダンスホールレゲエの創始者の一人として知られる。マイノットは初めにサウンド・オブ・サイレンス・キーストーンというサウンドシステムで、後に、自身のギャザリング・オブ・ユースで、セレクターとして活動していたが、1969年にトニー・タフ、 デリック・ハワードと共にアフリカンブラザーズを結成し、歌手活動を始める。アフリカンブラザーズは1970年代前半に、アビシニアンズなどに先駆けて、ラスタファリ運動の影響を受けた音楽を制作しており、マイクロンや彼ら自身のアイタルといったレーベルから数枚のシングルを発表した。同グループは、ルーピー・エドワーズのもとに、ミステリアス・ネイチャーを、国ドットのスタジオに、 ノーカップノーブロークを録音した後、解散した。マイノットは、スタジオワンで、バッキングボーカル、ギタリスト、パーカッショニストとして働きながら、自身の曲を録音し始めた。伴奏を含めて、新曲を作ることにこだわった他の多くの歌手と異なり、マイノットは、アルトン・エリスら、一世代前の歌手のために作られたリディムに合わせて、新たなメロディーと歌詞を歌った。 それまでにも DJ が古いリディムを再使用することはあったが、シンガーがこのアプローチを取ったのはマイノットが初めてであり、これをもってマイノットはダンスホールレゲエ歌手の先駆として知られるようになった。マイノットはこのリディムの再利用の手法で、バニティ、ハング・オン・ナッティ、ミスター・ディシー、ジャージャー・チルドレンなどのヒット作を出した後、1978年にデビューアルバムとなる。 ライブラビングを発表した。また、同年には自身のレーベルブラックルーツを稼働開始。1979年にはライブラビングに収録されなかった揮発シングルを中心としたセカンドアルバムショーケースのほかビタースイートとルーツレゲイ色の強いゲットオロジーを発表した。1980年にラバーズロックへの接近を試みたアルバム ルーツラバーズやシングル、ハードタイムプレッシャーがイギリスでヒットを記録したため、マイノットは、この時期イギリスに拠点を移し、翌1981年にかけて、ランカム、ノット・フォー・セール、アフリカン・ガール、ラバー・アッツ・ロック、イン、エイディス・ヤー・タイム、アフリカ、メイク・イット・ウィズ・ユーなどを続けて発表した。中でも、マイケル・ジャクソン、おしゃれな恋のカバーは、RCA レコードの配給に乗ったこともあり、 1981年3月の全英シングルチャートで最高4位を獲得するヒットとなった。イギリスで成功を収めたマイノットは1983年にジャマイカに戻ると同年のうちにチャンネル1、ウィンストンホルネスと組んだウィズロッツ・オブ・エクストラを翌1984年にはタイマをテーマにしたアーブマン・ハスリングを発表し音楽的にもジャマイカ的なダンスホールとルーツレゲーへと 回帰した。ジャマイカに戻ったマイノットは、ジャースティッチ、ランキン・ジョー、キャプテン・シンバット、ランキン・ドレッドらの DJ と、メジャースティッチ、ラガ、スティーブ、ドリフターラセレクターを呼び、定期的に、キングストン市内、マックスフィールド公園で、ユースプロモーションというサウンドシステムを稼働し始めた。さらに、インディーズ志向を持っていたマイノットは1978年には、スタジオワンを去り、 自分自身のように、ゲットー出身の若者を助けるために、自身のレーベル、ブラックルーツを設立し、バリー・ブラウン、テナー・ソー、リトル・ジョン、トニー・タフ、バー・リントン・リーヴィ、ホレス・アンディと、イギリスで出会った、トレバー・ハートレイをプロデュースした。マイノットは、ルーツ、ダンスホール、ラバーズ3種類のスタイルを使い分け、アーブマン・ハスリング、ノー・ベーカンシー、 ジャミング・イン・ザ・ストリート、ラブ、エ w ダブ・サウンド、バイ、オフ・ザ・バー、ライ・ディム、デビルズ・ピカニーといったヒット曲を出し、1980年代の間人気を保った。特にスライロビーのプロデュースで1984年に発表したラブ、エ w ダブ・サウンドスタイルは、ラガの先駆的楽曲であった。この時期のマイノットは、スライロビーの他にマイキー・ドレッド、ジョージ・パン、 プリンス・ジャーミー、フィリップ・ファティス、バレル、ドノバン・ジャーメインといったジャマイカのプロデューサーやアメリカのロイド・ブル・ワッキー・バーンズと仕事をすることが多かった。1990年代にもマイノットはブラックルーツレーベルでの録音を続けメジャーレーベルやインディーズの配給会社から作品を発表し続けた。2006年には EG スターレーベルからレディオヘッド、 エグジットミュージックのカバーを発表した。Sugar My Not My s p r c e ありがとうございます。